犬に感情なんてない。そう思っていた。ワンコを飼うまでは、チワワと暮らして知ったこと、それは想像以上に心が豊かであるということ。不安な時は涙にあふれ、嬉しい時は笑顔に満ちて、怖い時は助けを求め、注射の前はガクガク震える。あの子は伝えたいのだろう。私たちが分かりたいと願うほどに。だからその気持ちを余すことなく受け止めよう。